早くも17頭が第3コーナーをカーブして第4コーナーに向かう。萩野ヤルキングライカーブが始まっている。大歓声が上がって、おっと1頭落馬、1頭落馬、来車は落馬、来車は落馬であります。第3コーナーの下りで大アクシデント。ライスシャワーと苦楽を共にしてきた川島厩務員。最後はやっぱりあんな形になったっていうことは、ライスにとっても僕にとっても、まあ非常に辛いです。夢をまあ現実に確実にしてくれたのですね。第53回菊花賞、ルドルフ以来の三冠馬誕生を一目見ようと京都競馬場には12万の観客が集まる。ライスシャワーはブルボンを引き立てる脇役に過ぎなかった。ようやくここでユコのブルボンが先頭に立った。ユコのブルボン先頭でラギンコーナーをカーブする。あと400メートルだ。どっからでも何でも来いという感じか。ミホノブルボン、ミホノブルボン、ライスシャワーが襲いかかってくる。外からライスシャワー、外からライスシャワー、黄色い帽子は待ちかね、黄色い帽子は待ちかね、単行だ。さあミホノブルボン逃げる逃げる、外からライスシャワー、ライスシャワーかわしたか、ライスシャワーかわしたか、内から待ちかね、内から待ちかね、ああライスシャワー先頭に立った。ミホノブルボンは三冠にならず、ライスシャワーです、ライスシャワーです。3000メートル以上乗ったら、この馬がミホノブルボンよりは上だなということを確信しました。その頃、まあライスシャワーの京都での伝説が生まれたのもこのレースからでしたよね。そうですね、やっぱり父方のミホノブルボンをね菊花賞で負かしたっていうのがね京都だったんで、もう京都でもってライスシャワーっていうものが初めて G1 ホースとして誕生したと思うんです。ブルボンの三冠を阻んだライスシャワー、次の標的はあのメジロマックイーンだ。第107回天皇賞春、大舞台を前に飯塚は一世一代の賭けに出た。ステイヤーの血を目覚めさせろ、お前にはそれができる。祈る思いで過酷な調教を相場に課したのである。ギリギリに絞られた馬体は430キロ、前走に比べるとマイナス12キロであった。果たしてこれで淀の3200メートルを駆け抜けるスタミナがあるのだろうか。天皇賞はスタミナ勝負、ここからが勝負になります。早くもマックイーン、早くもマックイーン、ムッシュシェコルと一緒に2番手、そしてライスシャワーも来た。ライスシャワーもずっとメジロマックイーンの外へ、メジロマックイーンの外へ、黒い帽子とライスシャワーが襲いかかります。さあムッシュシェコルはいっぱいになった。ファーマー先頭、ファーマー先頭、そしてマックイーン、マックイーンが2番手、そこからライスシャワー、待ちかねダンポイドはまだ来ないのか。さあ大きな4コーナー、待ちかね来た、赤い帽子も差を詰めた。第4コーナーをカーブした。さあマックインの独走になるか。外から外からライスシャワー、外からライスシャワー、あマックイン持ちが飛んでいる。ライスシャワーかわした、ライスシャワーかわしたか。もう一度マックイン、今年だけもう一度頑張れマックイン。しかしライスシャワーだ、ライスシャワーだ。昨年の菊花賞でもユコのブルボンの三冠を阻んだライスシャワーだ。ライスシャワー完全に先頭、2馬身から3馬身と開いた。ライスシャワーだ、ライスシャワー1着、マックインは2着。ライスシャワー天皇賞でも圧倒的な人気のメジロマックイーンを破りました。ブルボンを倒しマックイーンを一周したライスシャワー、くしくも舞台は同じ京都。今回はマックイーンですしね、3200ということで、もう目いっぱいの状態でいかないとなかなか任すには難しいんじゃないかなと思って、ちょっときつい内容ではいたんですけども、まあ、体重は12キロというマイナスでしたけれども、もう本当によく耐えて頑張って走ってくれました。頂点に君臨したはずのライスシャワーはその後スランプに陥る。勝てないライスシャワー、闘争心の欠如か、ピークを過ぎてしまったのか、
一体どうしたんだ。京都伝説は色褪せてきた。稽古はだいぶ良くなったんだけど、競馬行って全然そのいいとこはないんですよね、もうこれでこのまあ終わりかなとは思ってたんですよね。第111回天皇賞春、主役不在といわれる今年の天皇賞、彼の胸中には一つの自負があった。ブルボンの三冠を阻止しマックイーンの夢を打ち砕いたこの俺がここで負けるわけにはいかない。京都の舞台が長距離ランナーの消えかけたプライドに火をつけた。ライシャワーが先頭に立っている。ずっとアルゼンチンタンゴ、インターライナーが2番手に上がった。ライシャワー、そしてインターライナー、タマゴハイウェイ、アルゼンチンタンゴ、カジノリアルキング、リーデライナーであります。そしてその後ろからゴーゴーゼット、エアダブリン、ヤシマス。3コーナーから先頭に立った彼はあのマックイーンを彷彿させる横綱相撲で押し切る。この辺りの差を詰める。さあライシャワー先頭だ。いやー、やっぱりこの馬は強いのか。ライシャワー先頭だ。ライシャワー先頭、ライシャワー先頭。そしてインターライナーが来る。内から内からエアダブリンが差を詰めてきた。内からエアダブリンが差を詰める。ライシャワー完全に先頭だ。ライシャワー先頭、ライシャワー先頭。インターライナー外からステージジャンプ、外からステージジャンプ。ハギノリアルキング来た。ハギノリアルキング来る。さあ完全にライシャワー先頭だ。ステージジャンプ、ステージジャンプが2番手に上がった。ライシャワー、アイスシャワーとステージジャンプ。いやー、やったやった。ライシャワーです。おそらくメジロマッキーンも、ウコのブルボンも喜んでいることでしょう。ライシャワー今日はやった。ライスシャワーの京都伝説は復活した。第36回宝塚記念。スターターが台に上がりまして、第36回宝塚記念 G1 のファンファーレ。阪神大震災の影響で春のグランプリは京都で行われた。 G14 勝目を飾るに絶好の舞台となるはずであったが、ゲートイン非常に順調ですね。タイキーブリザードも先入れだったんですけど、配置も収まっておとなしく待ってますね。あとインターライナーだけ。さあ今年もあなたの、そして私の夢が走る宝塚記念。先頭2番手にタイキーブリザード、そして3番手1番のランツシアトル、圧倒的な人気。それから10番のネイハイシーザーが4番手、藤山健山、そして黒い帽子が真ん中へ割って入ってエアダブリン。それから内から2番のダンシングサーファスでやります。その後ろでやりますが、おっとここに5番のアイルトンシンボリ、そして17番インターライナー、その外へずっとインターマイウェイでやります。それから鳥海キャロル、ゴーゴーゼットがいました13番。それから公営の雄12番富士のポルンが安藤勝道であります。そして内を通って成田大臣の元気な姿も見えました。8番が成田大臣、それから16番春の天皇賞を制したライスシャワー、そして桜千歳王、6番の桜千歳王は後ろから2投目、小島太がゴーグルを外した。そしてしんがりは7番の萩野リアルキング、早くも17頭が第3コーナーをカーブして第4コーナーに向かう。萩野リアルキング未来勝利は勝ち運んでいる。大歓声が上がった。おっと1頭落馬、ライシャワー落馬であります。できれば生き返ってくれと心では思っていました。毎日毎日がもうライスと話しながら、もう一日一日が勝負でしたから、だいぶ長かったです。長い間、まあ、頑張ってくれてね、本当にありがたい気持ちでいっぱいです。もうこれからもこういうなかなか名馬と言われる馬に巡り合うこともなかなかないと思います。もう本当にありがたく、もうあの馬には感謝してます。ライスシャワーは京都で花開き、京都で短い生涯を終えた。終始敵役に徹したライスシャワーがファン投票1位で臨んだ初めての主役晴れ舞台がこの宝塚記念であったのだ。来ないなといつも思ってね、馬券は買わなかったんですけども、そのために来た。で最初勝った時なんてやっぱ雨降ったからシャワーが来たなって言って勝ったらってなことを思ってますけど、残念ですね。ご覧のように、まあ、あのお葬式というかね、追悼式が行われたということなんですが、やはり
ずっと付き添ってきた厩舎の皆さんはもう泣いても泣ききれないというそんな表情。